たせをしております。セクロン車14時2分、2時2分の発車です。両毛線高崎行きです。栃木、佐野、足利、桐生、前橋方面、両毛線の高崎行きです。発車14時2分、3分少々お待ちください。お待たせいたしました。14時2分、普通の折り返せ、高崎行き発車をいたします。はじめにただいま閉まっております扉は一旦開きます。扉開きます。ご注意ください。スマートフォンマナーとともにご協力をお願いいたします。これより先扉は自動的に開きます。ドアに手をかけないでお願いします。ドアの閉め、ドアの開閉等によります空気の関係に順番を行っております。加速して駅構内車内におきましてはマスクの着用、マスクの着用会話は控えめに、新型コロナウイルス感染症対策にご利用いただくご協力をお願いいたします。Thank you for riding with JR East. 次は思い顔です。次は思い顔です。
栃木です。東鉄道東武日光線東武宇都宮線、お乗り換えです。
平下です。Thank you.
です。
Thank you.
15時13分です。
発車15時1分2分ほどお待ちください。高崎行き発車15時1分です。Thank you.
国沢です。下り列車と交換です。少々お待ちください。
伊勢崎です。東鉄道境町太田館林方面を乗り換えです。
が前橋大島です。
様みなかみゆき4本線です。15時41分みなかみゆきです。乗り換え線わずかとなります。ご注意ください。高砂線の真ん中風間口行き4本線16時21分です。新前の市です。その右側です。上越線、赤津の線乗り換えです。階段スレンダーの降り発車の第4番線です。
notice.高崎問屋町です。終点の高崎、次は高崎終点です。8番線につきます。お出口右側です。乗り換えの問題です。新幹線上り、博多号東京行きは14番線16時2分。上越新幹線、東京新潟行き12番線16時30分。北陸新幹線、浅間号長野行き11番線16時2分です。高崎線上野東京ライン平瀬駅は2番線です15時55分です。新越線の横川行きは5番線です15時52分です。
八高線駒川、駒川駅は3番線です。15時50分です。上信電鉄線は JR 改札口を出ましたら乗り換えです。8番線到着は出口右側です。終点高崎では扉はボタン式、扉ボタン式とさせていただきます。ドアよく開けるのボタンを押しておいてください。